覧の5人です。佐渡原、中村、相馬、ジョーンズ、そして小原という5人で組んでまいりましたファイティングイーグルス名古屋です。成長著しいこの選手もスターティングファイブ。さあそしてスリーポイント爆発なるかというところ、アジア大会の日本代表細川学生が入ってきました。3人の3人ラジンスキーはこの外からというのもあるんですよね。そうなんですよね。ヒールを奪って持っていく、そのまま運んでいきました。もう一度 FE ナム前が空いたところを見て侵入。ここはしかしヒールを奪ってそのまま運んでいく。三つ尾です。三つ尾からジェレミー・ジョーンズ、オマラが中で待っていますが、ジェレミー・ジョーンズのところ、ここもですね。今日三つ尾のターンオーバーとなったでしょうか。メイテンがブロックしたんですが、その下にオマラがいました。 B リーグ通算500スティールを達成しているという川島、スリーが来るか、来た。抜かれましたんでね、ファールで止めましたよね、はい、だから早い時間でこのクォーターファール3つとなっている3円です。川島ところ狙っていた、これは佐々木流星見ていました。さあ泣きつき、ここはジョーンズがついていました。これはチームは早い展開からダディンスキー、この位置クラーク、かなり人が動いてね。そしてここでユータスミのダンク。自分で拾った、あこれもエンドワンのところですが、自分で短いと思ったかもしれませんね。そうですね、はい、今のは三つ尾選手中に入れたクラーク、なんとちょっと仕掛けていきたいですね、はい、残り2分47秒。クラークのシュートを落としたがメイテンがいる。あとはこの14秒集中して見てみましょう。ソーマー空いた、決めた、よく決めましたね。ソーマー最後までね、はい、攻めますね、はい、ジョーンズダンク。さあそして残り時間少なくなって、これ以上の得点はしないというのがバスケット、試合終了のブザーが鳴りました。